これもう分かったよ。私もこれ見て分かったよ。これは皆さんこんにちは、アイです。今日はですね、昨日に引き続きコーチの福袋を開封したいと思います。いや、もう昨日の8万円分がすっごく良かった。多分今回購入した福袋の中で一番緊張してました、開ける時に。もうどうしても変なの入ってたなと思って。もし自分好みじゃなければ、ちゃんと自分好みじゃないって言おうと思ってたんですけど、昨日開封した福袋の中身は本当にどれも良かったです。今日はですね、レディース5万円分とメンズの5万円分合わせて10万円分の福袋を開封していこうと思います。よかったらご覧ください。それではスタート。はい、ではですね、ちょっと段ボール開けていきたいと思います。こんな方からと、多分この一つの段ボールの中にレディースとメンズが入ってると思うんですよね。開けてみます。開封、あ、なるほど、これ昨日と同じ袋、8万円分と同じ、そう、同じ袋なんですけど、昨日に比べるとやっぱりね、なんかボリュームが違う。昨日すごくボリューミーだった。まあ確かにね、8万円だから当たり前なんでしょうけど、なんか割とスッキリしてます。はい、では次メンズですね。メンズもちょっと袋を見せちゃうとこんな感じです。宇宙だ、宇宙に行ってる。レディースはユニコーンで、メンズはロケットっていうんですかね、宇宙っぽい感じのもので、ちょっとなんか素敵なデザインですね。まずはレディースから開封していきたいと思います。はい、では5万円分開けていきます。あー、なんかこれもドキドキする。オープン。今回も中を見ずに一個一個出していきたいと思います。まず1つ目、じゃん。いやー、これはもうシンプル。もう昨日からシンプルってずっと言ってますけど、めちゃくちゃ嬉しいかも。じゃん、いや、これはね、使いやすい。ものすごく大きさも私好みだし、こんな感じで、いっぱい入れる場所があります。こんな感じ。で、2箇所入れる場所と、あと、真ん中にファスナーがあって、入れられる。おぉ、おぉ、あ、おぉ、飛んだ。ベルト付きだ。わぁ、これも嬉しい。なんだろうな、そんなにもしかしたら使わないかもしれないんだけど、このベルトがついてることが、なんかお得感を感じてしまう、私は。あ、眺めながらいい。ちょっとすみません、黒着ちゃってるから分かりづらいんですけど、こんな感じ。これはいいわ。これいいですね。これいいな。あー、なるほど。去年も黒いバッグが入ってたんですけど、私去年の黒いのよりこっちの方が好きかもしれない。使いやすそう。これね、なんか去年のデジャブかなって感じなんですけど、真ん中にもファスナーがあって、そう、ここにはね、多分貴重品を入れるんだと思います。お財布とかね。わー、これもいい。使いやすいカラーが入ってるって嬉しいですね。ちょっと上にすると、あそこお気に入りなんですよ、メルの。私がここでメイクしてるとね、いつもね、監視してる。ずっと見られてる。今はなんか、キレイキレイしてますね。かわいい、癒される。はい、ではちょっとなんか画角が上の方になりましたけど、ちょっとメルが見える位置に変えました。はい、では次に行きたいと思います。次何かな。ちょっと大きめの、トネ行こう。あ、ちょ、大きめじゃない。これもう分かったよ。私もこれ見て分かったよ。これは、昨日も見た。リアルデジャブが起こった。こちら。昨日のこちら。どんだけじゃなくて、同じ。色も一緒。はい、同じもの出ました。ということはですね、5万円と8万円には、同じものが入っている可能性があるということが、分かりました。はい、勉強になりました。次は、じゃん。お財布。今流行りのコンパクト財布みたいな感じで、開けると、ここに、お札が入れられて、
で、カードとか、あとなんだろう、定期券入れる？ここ。コインケースが別でついてるから、こんな感じで使えるから、小さい財布が欲しかったっていう方にはすごくいい大きさだと思います。使いやすい。小さすぎず、でも大きすぎないっていう、すごくいい財布だなと思います。はい、で、次です。次がですね、ピアスです。こんな感じのシンプルなピアスですね。ピンクゴールドのカラーです。素材的にはどうなんだろう。ちょっと素材は書いてないんですけど、小さめのピアス。ピアスつけられる方ならすごく可愛い。ピアスのデザインもすごく可愛いですね、こっち。はい、で、次です。次は、こちら。これは、昨日に引き続きストールだと思うんですけど、赤良くないですか？私赤のストールちょっと嬉しい。またね、いい赤なんですよ。こんな感じで、ちょっと黒いトップス今着てるからちょうど合いますね。いい感じ。かわいい。あ、赤いいな。私赤使いたいな。赤のストールってかわいいなと思うんですけど、でもどうしても無難な色から買いがちですよね。私だとなんか黒とかベージュとか買いがちなんですけど、赤かわいいですね。嬉しい。はい、ということで、最後ですね。なんかすごい、リラックスしてらっしゃる。落ちないようにしないと。はい、最後は、こちら！来たわ。来たわ。ちょっとガチャガチャ系来た。あれ？ちょっと、なんか、最近の、今日、昨日から紹介しているコーチの中でもちょっとテイストが違う。何かが違う。じゃん。キラッキラのハンドバッグが入ってた。ハンドバッグっていうのかな。あ、落ちる。去年はね、なんかマフラーのね、毛が舞ったんですよ。今回はね、ちょっとキラキラが舞う。キラキラがちょっと落ちるんですけど、ちょっと中開けちゃおっと。中はこんな感じで。なるほど、なるほど。なるほど。こういう感じで。あ、まあ、かわいいといえばかわいい。けど、ずっと昨日から紹介してて、急になんかテイストが変わったからちょっとびっくりしてる私の中で。なんか、なんだろう、違くないですか？いや、いいね。かわいいんですよ。これもかわいいし、ピンクゴールドのこのキラキラ感はすごくポイントになって、おしゃれにも使えると思うんですけど、シンプルでずっと着たもんだから、ちょっと私の中の頭の中、ちょっとパニックになっちゃってるって感じ。ねえ、ちょっとパニックだよね。ちょっと、面白いなぁ。福袋面白い。こういうことがあるから面白い。そう、自分の予想しなかったものが最後やってくるっていうね。しかも最後に私がこれを見つけるっていう、私のこの運の良さもびっくりしてる。はい、レディースの5万円分は以上です。次はメンズの5万円分を開封したいと思います。メンズの5万円分はですね、コクーンもコーチ好きで欲しいなって言ってたのもあったし、あと去年の私のコーチの福袋を見て、私の父がね、いいなって言ってたんですよ。なので、今回5万円分のメンズも購入しました。はい、ではですね、コクーンさんも新年最初に参加して一緒に見ていきたいと思います。こんにちは。こんにちは。今年もよろしくお願いします。よろしくお願いします。パンダやら猫やら。はい、ということでコクンさん、はい、初めて買ったんですけど、うん、メンズの、うん、今コーチ使ってるからね。ずっと愛用してるよね。そう、もうなんだ、会社のカバンもコーチ。そうだね。アウトレットのね。会社のね、バッグがちょっと今ボロボロになってきてるから、うん、それが入ってるとすごく嬉しいんだけど。いやー、入ってるかなーこれ。はい、じゃあ一緒に見ていこうか。はい、今日オープン。こんな感じ。なんかね、レディースの5万円分よりもちょっと重たさを感じてる。重みがある。はい、じゃあここだ、うん、どうぞ一つずつ出してください。じゃあ早速いきます。はい、じゃあ一つ目は、はい、一番上にあるこれ。うん、はい、じゃん。はぁ、はぁ、リュック。リュック、すごい。またリュック。あ、ほんとだ。よかったね。あ、もうこれ使うわ。
あれがお父さんが欲しいって言ったらさ、うん、俺もういいよ譲るよ。お父さん譲ります。大丈夫、私のお父さん多分リュックさんあのしょわないから。あ、本当？僕よかったじゃん、いいじゃんこれ。じゃあこれもう使うわ。ちょっと興奮しちゃった、私レディースより興奮しちゃってる。ちょっと今持ってくるわ。今あ持ってくる持ってくる。今愛用している、本当に今ねリアルに使ってるよね。いつも休日はあれ持ってる。そうなんですけど、これちょっとあ、折れた折れた。あ、コクンが出てったからかな。すごい、もう私興奮しちゃってんだけど。すごい、今使ってるのこれなんですよ。これ入ってたのこれ。あ、ちょっとコンパクトかもしれないよ、こっちの方が。本当使いやすいかも。これね、うん、唯一の難点が、うんうんうん、チャックが開けにくいこと。確かに確かに確かに。盗難防止らしいんだけど、海外の。なるほどね。ここね。ここね。奥に入っちゃってるからもう、引っかかっちゃうわけよ、これ。あ、どうですか、ちょっとチャックのチェックお願いします。あ、すごい。スムーズ。スムーズ？スムーズだ。わあ、よかったね。やったー。今年からこれにするわ。リュック履いてたらすごいいいね。すごいね。すごいいい。はい、では次行きます。続いてはこちら。あの、手で持つやつ。雨が降ってきた時はどう使うのこれ？雨？雨降ってきた時はこうやって。電話する時は。もしもし。いろいろ使えるね。使えるわ。いろんな用途に使える。ね。これさ、iPad 入れとかどう？iPad 入んないでしょ。入んないかな。今ある iPad 入りそうな気がするんだけどな。よかったじゃん。ずっとさ、セカンドバッグ欲しいって言ってたじゃん。欲しいとは言ってない。あのザキヤマみたいに、うん、そのコントできるねって言ってたけど欲しいとは言ってない。でもついにね、うちにもセカンドバッグが来ましたんで。うん。まあちょっといいのいいかもしれない。セカンドクラッチバッグってね。うんうん。あ、クラッチバッグか。でもデザイン可愛いね。うん。次は、うんうん、これカードケース、こんな感じになっていて、カードケースですね。名刺ケースとかに使えそうな型押しになっていて、色もキャメルカラーでちょっとカジュアルな感じに使えそう。すごい。名刺入れられるね。皮が厚い、すごい厚い。皮が厚いね。はい、続いて財布。何財布だね。うわ、これめちゃくちゃシンプルな財布だ。わ、ほんとだ、すっごいシンプル。お父さんね、コーチの財布が欲しいって言ってたの。そうなの。そうだけど、長財布だったかな、どうなんだろう。もしかしたらこの半分ぐらいが良かったかもしれないけど、色もすごくシックで、ネイビーかな、ネイビーなので使いやすそうです。もうカードとお札とコインが本当に全てがシンプルな感じ、無駄なものがない感じです。お財布なんかいいね、全体的にね、すごいね。ね、はい、ではなんかまだ入ってるの、まだ入ってるから中見てみ、次は、あ、最後かな。最後はこちら、でん、これです。これ何、これ、こういうちょっとした斜め掛けができるバッグじゃないかな。なるほど。リアルな、リアルなあれだね。これ何入れよう。こういう感じの、本当にちょっとした、ちょっとしたものが入れられるプチバッグみたいな。なかなかいないよ。男性でこれ肩書きしてる人。昔お父さんが初めて携帯が出た時にこのぐらいの感じのものを腰につけてトランシーバーみたいな感じ入れて使ってた。当時最先端だったんですね。当時最先端だったんですよ。当時最先端の携帯電話がめちゃくちゃ大きくて、トランシーバーみたいな、なんかなんだろう、うん、電話の呼気みたいなので、それをこういうのに入れてお父さん使ってたわ。教科書で見たことある。教科書。なるほど、うん、今回メンズはこんな感じでした。はい。でも一番嬉しいのはやっぱりリュックだね。リュックだね、うん、リュックはすごい良かったと思う。そう、でも一応あのお父さんと相談するから。リュックいるかどうかってこと。そうそうそう。おー、ありがとうございます、うん、はい、ということで今日はコーチの福袋、レディース5万円分とメンズ5万円分を開封しました。私はレディースのあの感想なんですけど、今年に限っては8万円の方が私は良かったなと思います。5万円の方にもいいものは入ってたんですけど、やっぱ最後のインパクトのあるのが効いてるのかもしれない。なのでそう思うとやっぱ8万円分は今回良かったなと思います。コクンさんは初めてメンズの5万円分買ってみて、そう、でもリュックとね、あとこの辺もすごい使えそう。うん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 、これなんかね、使えそうだからこれ使いたい。うんうん、そう。あと一番気に入ったのやっぱこれだよね。あ、これすごい、もうめちゃくちゃ気に入った。俺初めてこのクラッチバッグ持つの。
だからどう本当にね役に立つのものなのかどうかっていうのをこれから見極めていきたいと思います。一生懸命コメントしてたもんね。そう、まあでもねごめんけど一生懸命コメントできないのはこれだな。これはちょっとどうやって使おうかなって感じ。まあ、ね、皆さんはどう思いますか。またコメントお待ちしてます。まあこれが福袋だから。うん、そうだね、そうだね。いや、面白い面白い。私はすごい楽しい福袋の開封動画だったなと思います。うん、楽しかった。はい、ということで、コーチの福袋を開封してみました。少しでも楽しんでいただけたら嬉しいです。今日も最後までご覧いただきありがとうございました。それでは、次の動画でお会いしましょう。またね。これちょっと実家に持って行ってみんなでこう見るっていう動画撮りたいね。なんかうん撮ろうと思ういや、ね、これね欲しいって言うかもしれない本当に。もしかしたらね、うん、弟が欲しいって言うかもしれない私の。あ本当わかんないわかんないけど。はい、ちょっとなんかみんなでねなんか話し合いたいなと思います。